ものすごいな、この雨は。嵐や。いやー、こんな雨見たことないぐらい雨やね、これ。すごいすごい。うわ、すごいね、これ。ほら、ほんまにすごいよ、これ。さっきもっとひどかったらしいけどね。見てないよ、これ、今年は雨の。滝の中におるみたいやね、これ。いやー、すごいすごい。ここまで水込んでくる。そらすごいわ。もう怖くなってくるね、この雨のそうだけどね。やまへんね、これ。大体いい時やけどね、普通はね。これはすごいわ、この雨の量。こんなん見たことない今まで、長いことこう、山本からこれで。これ見てください、これ。この状況ですよ、これ。これ。すごいことになってますよ。これ見たことない、こんな前な。もうみんなびっくりしてね、もう出てきちゃいますよ、みんなね。雨にね。はい。おうおう。ね。警察様がもう上がっておるって。これはすごい。ここまで持ってくんのよ、こんな。どういうことよ、これ。なんで持ってくんの、これ。雨で持ってくんの、これ。あ、これもう、これ、流れきたんから、こっちでもう入ってきたから、水。これ。すごいことになってるよ。こんなこと今までものすごい雨降った時に見たことないやつ、こんな雨。こう流れることまずないやつですよね。流れてますよ。これ。すごいことになってますよ。やまへんねやもん。これ。やるか、これ。豪雨だよ、豪雨。あらあら、水がこれ。おー、すごいことになってるわ。山形からこう、おそらくどれ、もう、何年かな。20年ぐらいからここ見とるけど、こんな雨が出てきて見たことないやつかな。これ、流れてますね。いやー、これはすごいわ。これはもう、こんな出てきてるんですよ、これ。みんなびっくりしてきた話だ、これ。見てもらえ、これ。うわ、すごいことなってるわ。これ。これはすごいわ。いやもうどれぐらいやろ、これ。もうやむか。この聞いて、おそらく今10分ぐらい経ったね。10分以上か。これ初めての方に水がこんなに流れるのね。ああ、すごいこれ。これがいわゆる大雨ってやつだね。これ、これだけ降ったらびっくりするね。この街の中におっても怖くなるぐらいの雨の量やからね。すごいですよ、これ。やまないですよ、なかなか。ちょっと氷になったけどね。10分以上降ってたんかな。こんなところに雨水を持ってくることね。流れたことないんやんけ、これ。まだまだ流れてるね、これ。ハリウッドなんだから、この流れ方でな。すごい速いこれ。やものすごかったですわ。ここまで流れてましたね。流れてるの、ガーッ流れてる。だって雨が上からバタバタもう落ちてきましたからね。こんな流れること見たことないの初めてやわ。だってみんな朝から天気やで言うてはりましたから天気やで言うて昼から雨降るかもしれんなと言うてたけどまた降り出した。
もうちょっと5分ぐらいまた向きください、5分ぐらい。なあ、なあ。そうなりますよ。